前線を伴う低気圧が発達しながら近づく影響で、正午からの12時間で予想される雨の量は、日高地方で100ミリとなっています。また、今日予想されている最大瞬間風速は、日本海側と太平洋側の陸上、海上で30メートルと、広い範囲で強い風となる見込みです。特に日本海側北部と太平洋側東部では、今夜から明日朝にかけて暴風に警戒が必要です。また札幌では雨足が強まり、夜にかけて風の強い状態が続きますので、外出の際は注意をしてください。